の開会を宣言する。絶対に突き止めてやる。もう一度馬に乗ってやる。レースで優勝しなきゃなんでな。よっ、残された足だけが勝者の条件となる。このレースの勝者はこの世のヒーローになるわ。世界中の誰もが体験したことのない競技大会となるだろう。この物語は僕が歩き出す物語だ。